マリンショー、マリンショー、フィンランドのマリンショー、あなたは悪くないですよ。悪くない。政治家がダンスを踊る、こうしたプライベートはやはりどこの国でも許されないことなんでしょうか。はい、こんばんは。参議院議員の音喜多駿です。チャンネル登録やいいね、コメントでの応援をよろしくお願いします。今日は8月の24日にこちら収録しておりますけども、ちょっと今日は雑談めいたお話をさせていただきたいと思うんですけども、今朝この8月24日の朝、モーニングフラッグという MX テレビの番組で、伊藤和馬さんというポリポリというね、政治サービスをローンチして、提供している、伊藤和馬さんという若い起業家の方が特集されてまして、その伊藤和馬さんのダンス友達ということで、私も友情出演をしておりまして、ちょっと踊ってるシーンなんかが流れているので、よかったらアーカイブでね、 M キャスというアプリとか、あと YouTube の方でも後で上がるみたいなんですけども、モーニングフラッグという番組、8月24日で放送分なんで、よかったら見てみてください。で、今週は盆踊りに参加したりとかですね、いろいろこうダンスネタの投稿が私は SNS で多かったわけでありますけども、世界ではですね、こんなニュースが話題になっております。フィンランドのフィンランドのマリン首相というですね、かなり若い、確か私より下なんじゃないかな、30代、36歳ですね。36歳で首相になった、マリン首相がですね、ダンス動画が流出、フィンランド野党が批判ということで、これもちょっと5日ぐらい前のね、ニュースなんですけども、結構、このマリン首相がプライベートのパーティーで、ノリノリで音楽に合わせてダンスを踊ってるというこの動画が流出をしてですね、お友達が撮ったのがね、外に出たんでしょうね。そういうことで、こうなんか、品がないと、首相にふさわしくないと、何やってんだと、いうようなことで、批判の声が上がってるということなんですね。これに対してマリン氏は、私には家庭や仕事があり、友人と過ごす自由な時間もある、同年代の多くの人々とほとんど同じだと理解を求めたというコメントをしておりまして、それはもう私としてはもうマリン首相の言うことがですね、もう正しいというかですね、マリン首相の言い分が最もだなというふうに思います。それと同時にですね、やっぱり日本でも当然この政治家に対して、公認に対しては、厳しい目が向けられていてですね、私も結構ダンスの動画とかをアップするとですね、遊んでる場合かと、税金で食ってんだから働けと、24時間働けみたいな、こう結構かなり厳しいコメント、飛んでくるわけですけども、世界でもやっぱ、同じというかな、TPO はあるんでしょうけども、やっぱこのダンスとかですね、この楽しそうに、政治家が楽しそうにしてるという動画については、やっぱ一定の反発があるわけですよね。それはやっぱり政治家の仕事というのの一つは、困ってる人を助ける、社会課題を解決することで、日々やはりどこかでは確かに、生活にお困りな方、何かトラブルを抱えている方がいる中で、私たちが困ってるのになんで政治家が、その自分のことで楽しんでるんだ、という感情がね、あることというのは理解しなければいけませんし、そうした意味では私たちは TPO をしっかりと認識をした発信や行動をしていかなければいけないということはもちろん思います。ただ一方で、やっぱマリン首相が言うように、政治家といえばやっぱ家庭や仕事があって、プライベート、友人もいて、プライベートもある、そしたらプライベートの時間をね、全てこの包み隠して本当にこう生きていかなきゃいけないのかというと、やはりそこまでの成人君子というか高いハードルを政治家に求めるとですね、それはやっぱりこの優位な人材、優秀な人材というのはどんどん政治の世界から遠ざかっていってしまう。でこのマリン首相も抜擢されてね、もう若くして36歳で首相になるぐらい優秀な人なわけですけども、でもダンスの動画キレッキレだということですごく話題になってるんですけども、なんでしょうね、文武両道じゃないですけど、そういうプライベートでこう発散するような趣味があって友人がいて、時間があるからこそやっぱり仕事が充実して国民のために働けいるわけなので、こういうことがね、やっぱりこう、ちょっと私の立場で言うと、おこがましいかもしれないんですけども、有権者の方々にもぜひね、ご理解いただければ、それは政治にとってね、日本や世界の政治にとってプラスに私はなるんじゃないかなというふうに思います。で、ほっこりエピソードとしてはですね、この今世界各国でマリン首相を応援するために、ね、なんか応援動画ということでノリノリに音楽に合わせてダンスをする動画というのが多発的に投稿されているというようなこともさっき海外のニュースで流れているのを見かけて私もツイッターでリツイートしたんですけども、一方で、ね、そういう批判が出る一方でそういう風にね、いやいいじゃないかと、ダンスぐらい踊るよ、若くなくてもね、人間なんだからプライベートもあるんだからダンスぐらいいいじゃないかということで、動画が上がっているというのは非常にそれはそれで一つ、明るいニュースだなというふうに私も思いますし、で、今日はモーニングフラッグという番組の中でね、ダンスやってる伊藤和馬さんっていう起業家の方も、ダンスが趣味で、で、それ今政治
の政治アプリを作ってですね、政治のサービスを作って、まあ、政治家の方と有権者の方をつなぐお仕事をしてるんですけども、まあ、ダンスと政治みたいな、ね、なんか関わりありますか、つながりありますかっていうところで、やっぱりコミュニケーションだと、ダンスっていうのはなんか本当に、こう特にブレイクダンスというのは、まあ喧嘩したり決闘とかしてる時に、いやもう決闘とか野蛮なことはね、怪我することはやめよう、ダンスで勝負だみたいなところから始まって、異なる考えの持ち主同士が、まあ、ダンスで踊り合うことでコミュニケーションすることで、まあ、問題解決というか、決着をつけてですね、前に進んでいくと、まあ、そういうところがスタートしたという説もあるわけですね。そういうダンスというのはやっぱりこう、一個のコミュニケーションでありますんで、まあ、そういうことをね、やっぱり政治家が肌身でこう感じてですね、時には踊り、時には語り、いろんな方々と政策論争を交わすと、まあ、いうこともこれはね、一つのあるべき姿じゃないかなと、私なんか手前味噌ながら思いますので、まあ、今回このマリン首相のね、ことで一つ、ね、物議を醸し出したわけですけども、やはりもう政治家たるもの、踊って踊ってですね、いろんな方々とに対して、しっかり親しみを持ってもらいながら、政策実現をしていく、社会課題を解決していくと、まあ、そんな世の中になるといいなというふうに個人的には思っております。ということで、マリン首相、36歳、同世代の仲間なので、頑張ってください。日本語で言っても多分私のエールが届くことはありませんけども、マリン首相への心からのエールをお届けし、そしてこの YouTube チャンネルには、チャンネル登録やいいね、コメントでの応援をよろしくお願い申し上げまして、今日の Vlog とさせていただきたいと思います。それではまた次回、さようなら。